こんなことやってくれる。そっち行っちゃうと待って。そうそう。そっち行かないでくれる。引きできんねんな。ああ、いいね。ジャックが悪そうだから一番下まで下げてるかもしれない。すぐ汗かいてる。どう？ちょっとそのまま寝てて、中の広さ見るから。
まい。最高じゃん。最高っすね。最高。じゃあ2本目。おい大丈夫かよ。おい大丈夫かよ。何が？いいんだけどさ、大丈夫かよ。日本行っちゃうなんて、そういつもお前それ1本飲んだらもうベロベロだよ。大丈夫？まあいいよ、ゆっくり帰ろう。リフレッシュする。まだ月曜日じゃん。まあ午前中でしょまだ。あ？まあ午前中でしょ。月曜日でしょ。午前中。月曜日仕事だよお前。まだ俺何時か分かんないけど。すごくない？相当でかいよこれ。本当だね。ね食べれるそれ。
うなぎ。もちろん食べれるさ、一番うまいだもん。うなぎまがいじゃなく。